皆さんこんにちは、イグです。今日はキャンドゥさんで買ったものをちょっとだけ紹介して手帳タイムをしていきたいと思います。よろしければ皆さんも一緒に手帳を開きましょう。はい、ということで先週ですね、今日は2月の9日月曜日なんですけど、先週めちゃめちゃハードに仕事をしていまして、X を見ていただいた方はわかると思うんですけど、もう本当に手帳なんて開いてる余裕がないぐらい仕事をしていまして、また1週間いろんな手帳が滞っております。向いてないのかなって思うぐらいね、手帳が滞ってますので、ちょっと埋めたりがっつり埋めたりしていこうかなと思います。で、先ほどですね、キャンドゥに行ってなんかないかなと思ったんですけど、フレークシールとかブック型のシールとかちょっとだけ買ってきたのでご紹介しますね。そうだ、その前にこちら、私がミニロクのデイリーに使っているポエットさんの日付シートが3月分も出来上がっていました。ノートに上がってましたので印刷させていただきました。3月分ですね。こちらのカレンダーと日付シートなんですけど、この子はなんだ？これは柏餅じゃない、桜餅でしょ。この左の子なんだろう。左の子なんだ？卒業証書？卒業証書？いいのかな？合ってる？ちょっとまた謎なキャラがカレンダーについてますね。これは後日の手帳タイムで切っていきたいと思います。で、今日キャンドゥさんで買ってきたのが、まずこちらのブック型のシール。これよくありますよね。ブック型のシールは昔集めてたことがあって、海外製のものとか Amazon で買ったりしてたんですね。で、それは著作権がもうかなりやばい感じだったので、ほとんど手放してしまって、ちょっとだけ残してるんですけど、シールと違うところに保管してるんで、なかなか忘れちゃうんですよね、存在を。で、あまり出てきてないんですけど、それと同じようなこのブック型のシールが、キャンドゥさんとセリアさんで売られています。これアミファさん？違う、これはハピラさんですね。ハピラさんから出ていて売られています。で、その海外製のものはね、もっと1センチぐらいの、1センチ 1.5 センチぐらいあるかな、すごい分厚いんですけど、こちらの100円ショップで買えるものは20シートというね、ちょうどいい20シートで100円ってすごくちょうどいい量なんですよね。それで2つ買ってきました。いくつか買って使ってはいたんですけど、前買ったのがこのサイズね、チェキのサイズなんですけど、今回はもっとちっちゃいこの約半分ぐらいのサイズになります。で、私が持っているのがこれ、海外製のやつも入ってますね。これは同じくハピラさんのうさぎさんだらけのやつ、これだけハピラさんの持ってるんですけど、あとは海外製のものを持っていまして、こっちがねシールになってるやつ1センチぐらいの厚さなんですけど、こっちはシールじゃなくて糊で自分で貼るタイプなんですよ。このすごい厚さ、3センチぐらいもある厚さで、主に風景画とかなんですけどね、あまりにも著作権やばそうなものは手放してしまったんですが、ギリ OK かなっていうのが多いやつは取ってあって、いつでも使える感じにはなってるんですけど、ちょっとね保管場所が別になっているということであまり使えていない状態です。これどうにかしたいですね。どうにかなんないかな。はい、じゃあこちらの紹介ですね。今日はハピラさんのもので、ジャンコードをお見せします。こちらはカラフルパステルカラーというタイトルです。ブック型マスキングテープ。ジャンコードはこちらです。ブック型マスキングシール、カラフルパステルカラー、こちらね。で、もう一つがこれは桜ですね。綺麗。もうこの時期になると早く桜が咲かないかな、暖かくならないかなって思いながら過ごしています。
5月ぐらいまで雪が残っているはずなので冬長って思ってるんですけど、桜が咲くのを心待ちにしている道民でございます。ジャンコードがこちら、ブック型マスキングシール桜 B、 綺麗ですね。ちょっと開けてみようか。これ中身がね見れないのがちょっとあれなんですけど、しっかり中見て買いたい方はここにアクセスすると見れるそうです。私はそこまでしない、めんどくさいから。ちょっとこの開ける楽しみもあるしね。パステルカラーのカラフルって書いてる。おーかわいい。食べ物に偏りなく街並みとかのパステルカラーすごいかわいい。こちらは桜です。ピンクの桜も白い桜もある。わあいいですね。桜並木。ああいいね。こんな綺麗な桜ね、本当に一日逃したらもう終わりなんですよね、北海道って。でその一日が曇ったりすると最悪。東京とかだと結構何週間かね綺麗に雨降るまで咲いてたりして、で晴れの日も多いからすごい桜を見に行きたくなるようなね晴れの日が多いんですけど、ちょっとね特に釧路は曇りが多いんですよね。冬はこうやって晴れ曇りとかが多くて雪はあんまり降らないんですけど、その桜のシーズンになると曇りが多くなる。で本州でいう梅雨のシーズンになると霧とか霧が多くなって、なかなか晴れは見えないんですよ。曇りでも梅雨がないから雨っていうのは少ないけど霧とか霧になってきます。で夏は、晴れもあるけど曇り多いんですよね。そう夏晴れてても寒いしさ、ちょっと前までは一瞬の夏が終わったらすぐ秋冬長ってなってたんですけど、最近は温暖化の影響なのか夏も結構長くて外は暑いっていう日が続きます。いや釧路でね、私が釧路で住んでた学生の頃は夏も20度いったら暑いねって言ってたぐらいなんですよ。でそのうち東京に私が行った頃に、最近なんて25度だよとか言って25度になったらみんな市民がバテ始めるっていう感じだったんですけど、でまた戻ってきてみたらもうそのね25度ぐらいだという知識で戻ってきたら普通に30度ぐらいいくじゃんみたいなって言ってしまえば、帯広とか北見なんてやばいですよね。38度9度まで行ってるし、なんじゃここはってなってますね。はい、では桜の話でした。次はフレークシールセットで買ってきました。多分この4色だけですよね。ステッカーフレークスほっこり刺繍ワッペンのフレークシール、色別に分かれています。ピンク、パープル、ブルー、ミント。かわいいね。これは全部ジャンコードは一緒です。1個だけ見せとくね。これが全部のジャンコード。フレークシール 27P ほっこり刺繍ワッペンというタイトルです。で中身こんな感じ。ミント、これがブルー、これがパープル、これがピンク。やっぱりウサギはピンクに属されるんだよな。ピンクがウサギ、パープルが猫、青ブルーが犬、ミントがクマっていう感じに分かれています。これはフレークシールの収納にペタペタしていきたいと思います。かわいいね。これでしょ。あと一つこちらです。パックマンのミニチャーム2つ入り。めちゃくちゃ可愛くない？パックマン。ジャンコードがこちら。株式会社トライさんから出ています。パックマンのミニチャーム2個入り。これパックマン可愛いなって思うのはね、多分元ナムコだからだと思うんだけど、パックマンめっちゃ可愛くない？ドットの絵なんだけどたまごっちより全然可愛いと思うの。私世代かな。でもパックマン自体ねファミコンでしょ。うちファミコン禁止の家だったんでやったことないんですよね。あんまり大人になって漫画喫茶でゲーム借りてやってたぐらいで、あんまりねパックマンっていうゲームはやったことはないんですけど、このキャラクターには親しみがあってね可愛いなと思って購入してきました。パックマングッズが何個かね出てましたね。私がよく行くキャンドゥはこの季節によって出るキャラクターコラボのやつが
割と売れ残ってずっと残っててね、ハイジとかのもまだあるから、ハイジもあったし、おそ松さんもあったし、あとなんだろう、いろいろありました。チェゴシム、ちいかわ、あ、すごい可愛いこの、わかりますかね。普通こういうアクリルチャームってここガキガキの角してません？ここめっちゃ丸みを帯びてるんだけど、なんかプラバンでもないか、なんかすっごいレジンっぽい。めちゃめちゃ可愛い。このガキガキのこうカッツってなってるタイプだと思ってた。ここになんかついてて剥がすやつではないんですね。すごい手触りいい。開けてみないとわからなかった。よかった。はい、っていう感じでこちら購入してきました。これも使ったりして手帳を書いていこうかな。いや何の手帳書こうかな。手帳を書くっていうより日記を書くっていうね、ログをつけるっていうのが滞っております。予定管理の手帳は書いておかないと、仕事のねその予定とかもあんなに入ってくるとマジで書いてないと追いつけないので、どれがいつの何時に納品なんだっていうのがね、もうパニクってしまうので、予定管理のこれだけはちゃんとしっかり書いてたんですけど、他のこのログを残すタイプの手帳たちが全く開けてません。自分手帳も1週間空いてるし、せっかく始めたほぼ日本の、例えば今日がフィクションでもとかも全然書けてない。最初の2日ぐらいしか書けてないから、なんとか埋めたいんですよ。でゆっくり手帳を書く時間ね、カメラの外で撮りたいんですけど、何せ昼夜逆転しているもので、起きたら撮影して編集してロイヤルと遊んでってやってるともう12時になるので、またね朝まで起きちゃうでしょ。悪循環すぎるんですよね。でこれを正すために1日お休みいただいてるんですよ、イグノーテはね。だけど最近仕事の方が忙しくて、お休みの日に仕事をするみたいな感じになってたのが敗因ですでまたやっぱ落ち着くと思うので、また調整するようにしたいんですけど、今度はですね確定申告に追われていまして、またね忙しい日々が少し続くかなと思います。はい、こちらにあるのはレトロ印刷の、日めくりカレンダー。私が一番日めくり4つある中で一番気に入ってるやつです今日9日だぞっていうのでここに置いてあります。こちらはスカルパンダちゃんの、ウォームですね。このサイズのスカパンちゃんを今集めております。この間開封したこの子だとちょっと全然何飾ってんのか分かんないみたいになっちゃうので、このねすぐ見た目が分かる子をここに置いておきました。かわいいでしょ。では手帳タイムをしていきたいと思います。こちらね、この間買ったほぼ日スプリングのカバーはごちゃごちゃ日記をつけておりますが、このでっかいレトロ印刷の日めくりをいつもここに貼ってごちゃごちゃと書いていくのです。今日は肉福大福の日って書いてますね。こちらは肉まんを書かれております。かわいいでしょ、レトロ印刷。はい、このカーでここにごちゃごちゃ書いていきます。暦生活朝の日めくりは春障子、これだった。ここに貼っていきますね。春障子どこ取ろうかな。これはどっか取ってでもまだ使えるところがあったらほぼ日のオリジナルにも使い回すので、なるべく春障子っていうのが分かるところで残すところも作りたいみたいな感じなんですよね。こんな感じで分かるかな。障子っていうのが、いやこのあったかそうな縁側やば、私の多分一生叶わない夢ですね。縁側でスイカを食べる。こんな家を持ってる親族はいませんでした。多分北海道だからという感じだと思います。縁側なんてない。もう雪に備えてもカチカチってなってるわ北海道の家は。夏にねここに座ってスイカ食べながら蚊取り線香を焚いて浴衣着
で着たり着なかったりで花火をこうやりながらねスイカ食べるみたいな憧れだったな。でここにねこれの意味が書かれているんですけど、これをここら辺に書いてほぼ日に貼ったりします。今回はこう縦に使えそうな感じで切ったので使います。こんな感じでログを写す手帳に行くまですごく時間がかかるため、毎日ね手帳の時間が足りないってなるんですけど、めちゃくちゃ下手くそですよね。何年手帳やってんだよって感じでしょ。それも楽しいんですけど。はい、ほぼ日手帳の表紙変わりました。なごみさんのこの間買った、創造 C という万年筆のインクと万年筆で書かれているなごみさんのイラストポストカード。元気出る元気出るわ。この人ヘッドホン首にもしてるし耳にもしてるからね、想像しいねそりゃ。後ろは、釧路市の写真家さん、高校の先生兼写真家さんが撮った、キタキツネ。エゾシカがこう縄張り争いをして角と角を絡めてね縄張り争いをして頭を取る、骨を絡めて頭を取るっていう、この取った状態で絡んだまま生きているエゾシカっているんですよ。超野生の。その辺で見るエゾシカはすごい平和に暮らしてますけど、もう山の中でこう戦って生きているエゾシカさんはね、こう首を取ってその相手の首をつけたまま生きているというか、自分の角が折れない、角がこう外れるじゃないですか、季節になって。それまで多分頭が取れない状態なんだと思うんですけど、その写真を撮られた時に国際的な賞にノミネートしたそうなんですね、この写真家さんが。で英語で挨拶をしている動画が回ってきました。さすが高校の先生ですよね。全然英語すごい、英語喋れない私からすると英語すごいってなってるんですけど、さっきの大福の日とか福の日っていうのはペーパーメッセージさんの日めくりに書いてありました。でここにねこうやって貼って、この文言をここに書写するっていう感じで埋めていて、この辺は他に書きたいことがあったら書くみたいな感じにしております。あとねサムネイルもこう1週間分貼っていますが、昨日はイグノテがお休みだったのでサムネイルはなし。これにまず書こうかな。春障子、いいとこ取れたでしょ。春になり下光が明るく障子に映える、それが春障子ですって書いてありますね。最近はもうメモとかに書いてそれを貼るみたいな、そんなやり方が多いですね。だいぶ分厚くなると思うんだけど、春障子めちゃくちゃ和だからな和だよね、和風だよね。和風、お正月に買ってあまり使い切れなかったこの子たち、可愛いですね。和風のマスってあったかな。梅と桜が一緒になってる。これとこの子たちね。かわいい。
あとははいデイリーです。789 789は何したの？仕事は終わってたか。7はね、ここは選挙でしょ。選挙なんだけどどうしようかな。カフェラテのX を見ていた方はわかると思うんですけど、カフェラテの災難を表現できるかな。こっちにあったかな、カフェラテ。よくコンビニのカフェラテの機械に嫌われてミルクが切れたり故障したりいろいろあるんですよ。特にケンゴがね。それが、去年だっけ、前回の選挙の時にもなったし、もうそんな選挙の時に限らずですね、行ったら2分の1の確率でミルクないとかね、そういう感じなんですよ。で今回はなんか起こるかなって思ってコンビニに寄ってきたら、今度ねミルクが切れてるのかわかんないけど、今セブンイレブンってね、通常とクリーミーって選べて、私はクリーミーのカフェラテが好きなのでクリーミーをしたら、普通はミルクがジャーって入って、コーヒーがちょって本当にちょっとだけ入って、でクリーミーの泡のミルクがバーって入るんですね。で見てたんですけど、最初ミルク全然入ってないで、コーヒーの原液だけちょって入りまして、嫌な予感ってなって、そしたら泡のミルクが縁の横にこう垂れてるみたいな、入りきってないんですよね。またこのパターンだと思って店員さん呼ぼうとするんですけど、さっきこれ買った時には空いてたのに、呼びに行きたい時にめちゃめちゃ混んでるみたいな。で一人しかね店員さんいないから、落ち着くまで待って来てもらって、そんなエラー珍しいっていうか初めてみたいな感じなんですよね。で何回かトライして3回目ぐらいでやっと入って、新しいカップに入れてもらって帰宅っていう、なんかありますよね。今日はねどうしようかな。ホームセンターロイヤルのサプリを買いにホームセンターに行きました。どうしよう。このコミカルライフステッカーってさ、これマインドウェーブさんのやつすごい可愛いんだけど、若干ここに貼るには大きいんですよね。それでちょっとね貼れないでいる。ホームセンターはい、コーヒー1杯100円、アイスクリーム1杯100円、1個100円っていう、ソフトクリームね1個100円っていう神がかったカフェがあるんですけど、値上がりしてました。コーヒー150円になってた。でも私カフェオレ頼んでちゃんとカフェオレが来ました。コーヒーにポーションだけ入れたカフェオレじゃなくて、ちゃんとしたカフェオレが来ましたよ。で昨日のデイリーを貼っていくんですけど、昨日眠剤飲んだのは経費のせいでまた夜が遅いです。確定申告が終わったら少しは落ち着くかなと思うんですけど、仕事の忙しさを物語っておりますね。温泉の浴衣を着ている。で今日の分ね、
健吾がねご褒美預金というものを考えてスタートさせていたんですよ。で本当に何気なくやっていることを普段掃除もそうだし料理もそうだし、そういう小さいことが達成できたらシールを貼って預金をしていくらしいんです。で何かあった時にそのお金からパーッとやるみたいなね。で本当に小さい目標で小さい金額をチャリンチャリンしていくので、その中の目標に私の12時起床というのが入っていまして、今日もね守れてないんですよめちゃくちゃ私にとっては難しくて、今の私にとってはね、まあここからスタートだなっていう感じ。ソフト活言、北海道のピルクルみたいな感じ。ロイヤル、今日は寝る前にご飯あげたんで7時半で、散歩が変えちゃおうかな、19時、この撮影終わったらご飯。今日はトゥデイね、トゥデイ。天気曇り、マイナス3度、マイナス11度。実験的に私のチャンネルで相性がすごく悪いオートダビング機能を使っています。今のところ多分変な風にはなってないと思うんですけど、オートダビングっていうのは英語とか他の言語の言葉で私の言葉を喋ってくれる機能で、字幕をね英語にして字幕にするっていう機能も別であるんですね。で字幕を作るためには日本語で自動的についた字幕を直さなきゃいけなくて、でただこう喋ってるのを音声起こしで字幕をつけられるんですよ最初。でそれは日本人が見ても聞き間違えられてるなっていうのが分かればいいけど、全然分かんない言葉になったりするんですよね。英語のノートって言ったら絶対イングリッシュの方の英語のノートってなるし、それは手帳をやってる人は数を開きながら英語って言ってたら英語サイズだなって分かるけど、手帳とかノートに詳しくない人が見たらイングリッシュの勉強してんのかなみたいな感じになると思うので、そういうのを手直ししていくんですね。で手直ししたものを使って英語イングリッシュバージョンの字幕をつけてもらうんですけど、それもねついでに一緒にやってみてるんですけど、その日本語字幕を直すっていう作業が意外にめっちゃ時間かかるんですよ。これやったことある人とかやってる人は分かってくれると思うんですけど、それを今やる意味あるかなないかな天秤にかけています。オートダビングつけてくださいっていうリクエストは来たことあるんですけど、字幕つけてくださいはね来たことないんですよね。だからみんな音声で聞くのかなと思って、毎日アップしてる人は結構きついかなって思うんですよね。でたまに私の毎日投稿が始まる前はたまにの投稿だったんですけど、その時は自分で字幕を入れてたんですよ。それは耳が聞こえない方も楽しんでもらえるといいなっていうので字幕つけてたんですけど、まあ大変だったんですよね。それは毎日投稿じゃないから実現できてたんですけど、今毎日投稿するようになって、今内容も手帳術みたいなものは持ってないので、手帳を書いて最近あったことを話してみたいなそんな状態になってるから、字幕をつけてまで見てそんなことしか話さないのかよみたいに思う人もいると思うんですよね。だからどうしようかなって思ってます。オートダビングがちゃんと機能してくれるんだったら字幕英語いらないかなと思うんですけど、
ちょっとまだ自信がないんですよね。なんでそんなにあんたたち喧嘩してんのみたいな感じ。イグノテ VS オートダビングバチバチです。ということでまだ実験中な感じですね。もし何か不具合があったら教えていただけると助かります。わざわざ英語にして聞いて不具合とかは大丈夫なんで、日本語で聞いてて変なこと言ってるとかね、そういうのがあったら、私が変なこと言ってるのは対象外ですけど、変な翻訳されて変なこと言ってるとかそういうことがあったら、もし見つけたらでいいんで教えていただけると助かります。寝たのが8時でしょ。洗濯も回して寝ました。うち洗濯1日3回なので3回だし、ロイちゃんのマットは脱水を余分に2回かけてるので、なかなかね1日かかるんですよね。こんな感じですかね。よし、そう、ここに入れてるこのタブレットのこのライチ味ね、これめちゃくちゃ美味しいですよ。おすすめ。ライチが食べれる好きな方には本当におすすめです。でこのスニーカーまで滞ってる、もう地豪堂って書いて終わってるからね。死んだ仕事して5678って貼ってないし、今日からの分入れてないし、678でしょ。9からの1週間分。5が朝まで、6の昼まで仕事したんだよね、確かね。なんでこう点々つけたがるんだろう私。いけるがになっちゃった。じゃあもうつけちゃうよ。いけるが赤いペン。手帳を書くにしても、ここまで手帳やが逆転以上になってると、今いつの手帳を書けばいいのかしらってなるんですよね。勘弁してほしいわ。肩こりも取れなくて頭も痛いし。で土曜日なんか選挙テレビってあんま伝えないことも多いじゃないですか。で SNS はみんなの正直な意見がいっぱい転がってるんだけど、それを見ても逆に怖くなってくるんだよね。で SNS にはやっぱり支持者と不支持者がいっぱい入り混じってて、自分と同じ考え方の人は流れてきて安心するけど、それに牙を向いてる人とかも流れてくるから、ああってなっちゃうんだよね。難しいよね。なんか正しい情報難しいよね。正しい情報を得るというのは、正しい情報を得たつもりでもさ、なんか嘘つかれてたりするじゃない。嘘っていうか やるって言ったのにやらなかったりするでしょ。だからさ、そしたら今度裏切られた気持ちになるし、なんだかね。8これは何でしょうか。
よし、じゃあワークのシール、ここねハードワークだったので貼っておきましょう。なんかシール貼ろうか。先週のスニーカーがやっと埋まりました。でもここだからもうここだから、もうここも全然書いてないか。今週の言葉、何度でも優しい自分に戻っていいですね。下の言葉は消そうかな。ここはしいたけ占いを書きますね。要約してもらったやつ。試行錯誤を楽しみ前進。先週も前進でしたけど、色はオレンジとターコイズで、トゥードゥ書いて終わりましょう。ああ、四角忘れてる。で、今日来るって言ってた仕事がね、また来てないでしょ。こういうとこですよ。なんかいい大きさのあるかな。今日買ってきたフレークシール、せっかくなんでね。結構でかいな結構大きい。刺繍のワンちゃん、かわいい。はい、ということで今回は、キャンドゥさんで買ってきたシールをちょっと紹介しまして、これもねパックマンのミニチャーム、こちらも紹介しまして、手帳タイムをしていきました。ほぼ日手帳とデイリーミニロクデイリーとスニーカーを主に書いていきました。いやー、やっと仕事が通常モードになったので、今までね1週間埋めれなかった手帳をどんどん書いていきたいと思います。では最後までお付き合いいただいてありがとうございました。皆さんの手帳は書けましたでしょうか。いろいろ作業進みましたでしょうか。ではまた次の動画でお会いしましょう。イグでした。したらまたね。バイバイ。